谷さんの作業の後ろの姿がとってもかっこいいです。あ、ちょっと待ってください。いえいえ、大丈夫、大丈夫。その毒のそのケース隠してる、大丈夫です。あ、そうですか。はい。他用那个水平仪，然后让这个就是说固定在墙上的这个铁板能够就是说呈一个水平状态。この外の部分、ちょっと掃除機で吸っても大丈夫ですか？ああ、なるほど。OK、じゃまた、はいぐらいでしたら、それさせてもらいますので。あ、はい。奥前に。はい。わかりました。はいはい